思い出のカンフー映画の時間です。いやね、私ね、すごくついてましたよ。昨日のことなんですけども、 YouTube でたまたまね、ずっと気になっていたタイトルもわからないカンフー映画を見つけることができて、で、まあ翻訳はされてなかったんですけども、なんかわけのわかんない言葉でね、こう喋ってるのをずっと最後まで見ることができました。で、これね、もともとは私が小学生の頃にドラゴン太極拳っていうタイトルで、クラスメートからね、教えてもらったんですよ。小学校5年生の時に。その頃はもうカンフーブームでね、もうとにかくジャッキーチェーン以外のカンフー映画でもどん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 紹介されてたんですよ。で、わけのわかんない、なんか、ね、中国人みたいな人がね、いっぱい出てて、とにかくね、カンフー映画がなんかよくわかんないけど、いろんな拳法が出てたんですよね。で、今回私がね、ずっと見たかったそのカンフー映画は、仮にドラゴン太極拳としときましょう。本当のタイトルはわかりません。で、これどういう特徴があるかっていうと、まずね、悪の頭領が白髪で眉毛も白くてすごく強いんですよ。で、なんで強いかっていうと、肉体がね、無敵なんですよね。で、修行方法は、もうすごく、極秘とされていてね。師匠から、生まれた時から修行をすることを教わって、30年間の修行の末、刀がバンと刺さっても全然傷もつかないし、ナイフが刺さっても穴が開かないしっていう、こう、鋼鉄の肉体を手に入れたんですよ。だから、誰と戦っても怪我をしないんですよね。だから、相手を倒すことができると。無敵の肉体を持った、そういった白髪のおっさんが悪の枢軸だったんですよね。で、それにもう一人ね、ちょっと将軍みたいな人がいたんですよ。将軍みたいな黒い髪でちょっと長髪でみたいなのがいて、そいつがなんかトンファーをね、改造トンファー使うんですよ。トンファーへって言ったら、トンファーからこう槍が出てきてね、それで相手をこう刺すみたいな感じで勝ってきたんですけども、その二人がこの物語の、まあ、いわゆる悪役なんですよね。で、ある時、カンフーの修行している教室があって、広場でね、こうやって修行したんですよ、みんなで。30人ぐらいで、えいえいって。そしたらそこに、こう、難を逃れてきた娘さんとその親父さんみたいなのが、助けてくれって来てね。で、助けてくれって来るから何が起きるのかなと思って、カンフーの修行してる人をみんなで見てたら、向こうからさっきの白髪のやつとなんかが追いかけてきてね。で、その娘とお父さんをこう、攻めるわけなんですよ。で、それをやっぱりね、当時のカンフー映画だから、守りたいわけなんですよね。若者のカンフー修行してるその教室のやつらは、おい、やめろって、お前何やってんだ、待て待てみたいな感じで止めようとするんだけども、でも他の生徒さんは、関わるなって、まあ、俺たちには関係ないことじゃないかみたいなことをやるんですよ。そういうやりとりが冒頭であって、で、結局ね、あれこれしてるうちに、まあ、どうしても我慢できなくって、なんですか、カンフー教室の生徒で、ちょっとね、血の気の強いやつが、待てって言ってからね、娘さんとお父さんの間に割って入って、悪党と戦い出すんですよね。そしたら悪党は強くって、まあやられてしまうんですよ。で、まあ全然関係ないそのカンフー教室の生徒さんたちも、仲間がやられたとなればもう無関係じゃないですよね。で、その中の一人が自分たちのね、師匠のところに行って師匠を呼んでくるわけですよ。で、その師匠が強くって二人をなぎ倒してね、とりあえずその場を収めるんですよ。だけどその後からそのカンフー教室に次から次へとね、刺客がやってきて、もう復讐に次ぐ復讐をやってくるんですよ。で、そのうちに、カンフー教室のその師匠、ね、おじさんなんですけども、それが出てきて、戦うんだけども、結局やられてしまうんですよね。で、誰がやったかっていうと、その無敵の肉体を持ったやつがすごく強くって、攻撃しても全然効かないんで、最終的にはもうね、反撃食らってやられてしまうっていう風な感じで、もう白髪のやつがすごく強いんですよ。で、その後ですよ。師匠がやられたからっていうんで、一番弟子が復讐に燃えてね、いろんな修行する。そして、決闘を申し込んで、相手のところにね、やりに行くんだけども、でもなかなか勝てなくって、で、その一番弟子もやられてしまう。一番弟子がやられると、今度二番弟子が出てきて、そいつもやられてしまうっていうのを繰り返して世代交代していくんですよね。で、ついに、一つの事実に気がつくんですよ。あいつは確かに、どんな攻撃しても無敵だけども、戦いが終わった後ね、勝ち誇って大笑いをして、その時口が開くだろうと。その口の中に手裏剣を打ってやれって感じでね。で、今度手裏剣の練習をしだすんですよ。で、戦った後、やられた振り、もしくは本当にやられたのかもしれないけど、やられて、隙を見せてこうやって大笑いした、その白髪の、鋼鉄の体のやつに、シュッと手裏剣を投げると、こう、口の中が本当入ってね、あーってから死んでしまうという。
それでめでたしめでたしで終わるんですけど、どこがめでたいのか分かんないですけどね。ただこのよく分かんない陳腐なストーリーをずっとねもう一回見たいなと思ってたんですよ。でどんなタイトルか分かんないですけど、動画概要欄につけておきますんで、タイトルが分かる方教えてください。再生がね、あ、すごい再生されてる。こんなわけのわかんない映画だけども1713万回再生されていて、5年前にアップロードされてますよ。ウィュータンコレクション、ウィュータンコレクション、ボーンインビンシブル。まあなんかね、ウィュータンっていうこう役者さんがいるんでしょうね、カンフー系の。その人が出てくる作品を全部アップロードしてるような、そんなチャンネルだと思います。チャンネル登録なんと434万人もいるというね、やっぱすごいですね、うん。でこれ URL つけときますんで見てください。なぜかねアイコンがジャッキーチェンになってるというね、まあそんなお話でございました。なんかね YouTube でね、忘れかけていた幼い頃の記憶と出会ったような、そんな物語でございました。ありがとうございました。お疲れ様です。